お見送りです。3の行き日本木です。10時35分の到着です。ご案内いたします。列車はまもなくスイッチバックと鉄道遺産の駅日本木に到着いたします。ここ日本木駅は現在では新潟県唯一のスイッチバック駅です。日本木駅のスイッチバックは力の弱かった蒸気機関車時代、勾配途中に駅を作ると発進ができなくなってしまうため、平らな土地に駅を作った名残です。坂の途中から一度平らな部分に入り、進行方向を変え日本木駅に停まります。お待たせいたしました。日本木駅に到着です。放送でもご案内いたしましたように、こちら日本木駅、新潟県唯一のスイッチバック駅となっております。また先ほどその先ですね、日本ソーダさん、日送さんの進行方向の右側には新潟県を代表する山、宮高山が見えてまいりました。
り換えです。本日のお待ちの際を終了とさせて
列車はまもなく終点糸魚川に到着いたします。